ゼロスが小さな女の子と話してる。迷子かな。へえ、結構いいとこあるじゃん、あいつ。やあ、二人とも。意外だね、あんたが子供好きとは思わなかった。何を話してたの？決まってんだろ。ほら、俺様ってロマンチッカーだからさ、彼女と15年後の運命的な再会を約束してきたのよ。とことん大バカだよ、あんたは。いきなりご機嫌斜めってどういうこと？さあね、自分の胸に手を当てて考えてみれば。ようやく積年の思いを果たした。リーガルさんはこれからどうするんですか？我が復讐に付き合ってくれたロイドたちのためにも、アリシアのためにも、クルシス打倒に協力する。私の力は微々たるものだが。そうですね、バーリを倒してそれで全てが終わったわけではないですね。むしろ始まりなのかもしれんな。始まり？過去から未来へ目を向けるための始まりだ。
チャオ。今の派手な子誰？さあほら、俺様って男のホルモンがプンプンだろ。だからいろんな女の子が寄ってくるのよ。ホルモンね。